こんにちは。レイチェルです。16日、日本経済新聞は、韓国廃プラスチックも検査強化、輸出規制に対する対抗措置の有無について記事を書きました。カテゴリーは韓日対立の韓半島でした。日本のマスコミも知識人も今や韓日、各自で、決して自分たちの被害が少ないわけではないと考える人々が増えました。それが真実ですから、韓国環境部は16日、廃プラスチックなどのリサイクル廃棄物を日本とロシアから輸入しながら放射性物質検査を強化すると発表した日本による輸出規制強化への対抗措置の一環とみられる。韓国は8日に火力発電の廃棄物石炭材の放射性物質の検査強化を発表したばかり。韓国外務部も13日、東京電力福島第一原発の処理水問題に対応すると明らかにした。原発問題を取り出して日本の動きを牽制したい韓国政府の立場が鮮明になった。日本とロシアから輸入された廃プラスチックや廃タイヤなど3品目について今まで3ヶ月に1回だった放射性物質検査の結果点検をこれから1ヶ月に1回実施する。連合ニュースによると、従来も日本とロシアに限る検査を行っていたという韓国環境部によると、2018年の廃プラスチックの輸入対象国は、日本の他に米国やフィリピンなどで、いずれも16万6000トンのうち、日本が約6万6000トンだった。廃タイヤは計約24万トンのうち、日本は約6900トンだった。全体の廃棄物輸入量の約 85% が政府管理強化の対象に含まれるだろう。環境部関係者は、石炭廃と3つの廃棄物安全検査の強化は、国民の安全と環境保護のための措置とし、特定国家に関わる措置はないと線を引いた。しかし最近の韓日関係を考えると、今回の措置が日本を狙ったことは明らかだ。福島原子力発電所の放射能問題は、日本のアキレス腱に挙げられる。これから環境部は、リサイクル廃棄物の輸入時、公認機関で提出する放射能検査成績書と、重金属成分分析書の審議を毎月点検する計画だ。これまでは四半期ごとに点検してきた放射能検査成績書。今のように汚染の恐れ、日本やロシアから輸入される場合にのみ点検する方針だ。まず、検査強化方針が発表された石炭塊の輸入先は、ほとんど全量が日本向けの輸出規制を強化すること、対抗措置という見解がより強い。こんな情勢に日本の知識人と日本人は、最初安倍氏が始めた輸出規制では感じられなかった違和感を、少しずつそしてもっと早く日本人も感じて実感しているということだ。これからこうやってもっと続けば日本企業が受けるダメージはもっと大きくなるはず。日本の専門家たちは予想した。そのため日本は韓国に被害意識を感じる必要はない。日本が無条件に悪いというわけではないですが、始まりは日本が安倍が先に始めたから